寝よっか。寝よっか。寝てもいいけどまだストーブ行かないよ。限界よろしくな。まだだって10時前だよ。バリバリ仕事してるよね。一回自衛隊とか行ってこいよ。無理かせ伏せから始めます。まずジビエ食えって俺からもう鹿食えって言われる。食えねえよ肉は。鹿でしたっつって。さあでしたか。いつやんだろうどうでしょうの新作。知らねやるよね。今撮影してるよね。もう撮影終わって編集してるけど。そうなんだ。全然編集が終わんない。海外で海外だから。ヒゲが頑張ってないから。いや国内なんか面白いって絶対。あ海外の方が好きですね。あ、そう。俺国内の方が好きだ。でもちょっとシリーズでさ、半年ぐらいやってほしいよね。ああ、やってほしい。3ヶ月でもいいよ。今ね、ちょうどね、対決ですやってる。あ、対決あ、やってた。今やってる。TVK。そう。いや、対決ですよね。面白いよね。僕はおやきのシンク大好き。いいよね。小川原とあんこ。ああ。全般。もうあれ何回見ても爆笑です。ミスターがね、まんまと朝日がまミスターつけたよね。つけた。離婚してから急にでもいい年でしょ。離婚したんだ。離婚した。あ、離婚した。そう、トランシーバー届けてくれたら離婚したよ。川崎にさ、どうでしょうのさ、バーがあるんだよね。なんかどうでしょうが好きすぎて、世界のそのどうでしょうの聖地に巡ってて、で、川崎にどうでしょうバーみたいなの開いて、へぇー。ただ藤村君とか嬉しいとかに、なんか家に泊まって、で来てくれたりとか。へぇー、すごい。公認みたいになってるバーがあって、へぇー。平間とかあの辺なんだよ。平間。そう、鹿島だとか。ああ。元気なくなってきて。あざます。もう結構熱かっ。ちょうまい。俺ホットラムにしてみようかな。いやもう全然あれだと思いますよ。でも値段なくなっちゃったな。わし頭きたね。こうなってくると値段なくなってきてるよこれ。よし、とりあえず赤ワインを飲み干しながら。でもあとこのまだ2つ泡もわし頭きたね。わお。おお。
뭐 기다. 바람이도 있다가